ということで、はい。すいませんでした。はい。おはようございます。アストロタイガー体操機の放送です。今日は車用の冷蔵庫についてです。これからもキャンピングカーの動画を配信していきますので、チャンネル登録お願いします。はい。キャンピングカーレンタル福山で貸し出しているキャンピングカーのマッシュには冷蔵庫がついてますけれども、こちらのインディの方には冷蔵庫がないので、Amazon で安い車用の冷蔵庫を購入してみました。最初にお伝えしておきますが、私、安い中華製の冷蔵庫はおすすめしておりません。開封していきます。よいしょ。これはちょっと母さん手伝って。これね、持ち上げたらそのまま持ち上がっちゃうから引っ張ってほしい。あ、抜ける抜ける、大丈夫。うん。全体的にカット。ああ、抜けた抜けた。ありがとう。はい。こちらは 12V 用のシガーソケットの電源ですね。こちらは 100V の AC 電源用だと思います。こちらが取扱説明書ですね。しっかり日本語の説明書が入っておりました。操作パネル。こちらに電源コネクタ差し込み口があります。なぜこの冷蔵庫を購入したかというと、この座席の下に入れたかったんですよね。エンゲルの冷蔵庫も持ってるのですが、これだと少し高くてベッド転換した時にここに置いておくことができません。仕方ないので、ここベッド転換した時に邪魔にならない通路の横に置いてたんですけれども、ここでも結構邪魔です。そうなんだ。メイン電源をオンにして USB 充電口のスイッチを入れます。するとここのシガーソケット使えるようになります。あ、電源入りましたね。電源がオフの状態でオンオフボタンを押して冷蔵庫を起動します。パワーランプが緑色になり、ディスプレイにリアルタイムで室内温度が表示されます。これが今の冷蔵庫の温度ってことですね。電源がオンの状態でアップまたはダウンボタンを押し、温度を設定します。押し続けると急速変化します。なるほど。今何度だろう。マイナス11度か。冷蔵庫の温度って何度ぐらいかな。冷凍室は2度から5度、野菜室が3度から7度、チルド室が0度から3度。3度ぐらいにしとくかな。今何度 ?3 度。はい。今日は鮭を焼いて食べようと思います。シートベルト閉めて。はい。じゃあ行くよ。うん。します。ちょっと入ります。はい。頑張って80キロ出すよ。サービスエリアへ寄りますね。はい。もう中荷物いっぱいないよ。ここでご飯食べれる状態じゃないじゃろう。本当だな。うん。運転席と助手席の方に荷物やって、あとはポップアップルーフを上げて、胃袋とか上に上げようか。あ、綺麗になった。あ、できました。お昼は簡単に、私はチキン2つで、母さんは三元豚ロースカツ重。うん。はい。ありがとう。冷蔵庫買ったんよ。うん。ここ。あ、結構入る。あ、本当だ。ね、入るね。ほんとね。
2リットルのペットボトルもちゃんと入りました、じゃあいただきますかね。はい。尾道道入りますね。はい。福山東からここまでの料金は460円。この先は無料区間だからね。浜田道に入ります。はい。簡単になったでしょうか。話さんで、よいしょ。11.4。おー。まあいいんじゃないですか。うん。よし。温泉は？道の駅に行こうとしてたけど、温泉どうしようか。いや、温泉のことはどうなったの？先に温泉行く？先行こうや。温泉もいつまでする？これか。一番人気の外湯、レトロな外壁が特徴。大人400円。安っ。安っ。営業時間22時で最終受付が21時30分。定休日火曜日。行けそうだな。うん。ここ行きましょう。うん。このガソリンスタンドから16分で行けるって。この先4キロほど道なりです。ここに有福温泉って書いてあるね。まもなく目的地付近です。あ、なんかそれっぽい。うん。有福温泉無料第一駐車場って書いてあるから、ここじゃないかな。よし、到着です。はい。荷物ってめちゃくちゃだね。すごいことなんですよ。いいわ。提灯が、あ、見て向こうすごい綺麗。うん。こっちなんじゃない？段差があるから気をつけてね。あ、さつき湯って書いてある。あれが外湯なんじゃないか。10時から21時、受付20時半。うん。すごいね、なんか雰囲気あるね。こっちが第二駐車場だね。で、この有福温泉無料第二駐車場のところに弥生湯さんがあるみたいですね。ここは1914年だって。どこの温泉も古いね。あ、午後9時半までだって、駐車場。ここじゃない？あ、ここ。ほら。651年だって。へえ。あ、これだ、外観がレトロなってる。ほら。ほら。これで写真撮りたい。荷物っていっぱいだね。荷物に埋もれちゃう。お父さん荷物に埋もれとるね。ちょっとね、足元。何が臭い？報告とね、謝罪がございます。私に？はい。どうした？今日ですね、冷蔵庫、新しく積んだじゃん？うん。で、鮭をね、こちらのホットプレートで焼いて、うん。それから、こちらの炊飯器でね、うん。お米も持ってきたから、うん。ご飯炊いてね、うん。食べようって言ってたじゃん？うん。うん。どうした？これね、100ボルトがいるんよ。寒いとこ出せた。もう、全然ダメじゃん。どうするん晩ご飯。これ晩ご飯だよ。
うん、晩ご飯。どうする晩ご飯。だから、コンビニにポータブル電源をうん。持ってくるの忘れたので、うん。家電製品が使えません。ご飯炊けるんだろ。うん。ホットプレートも使えません。だから、鮭焼けない、うん。ご飯炊けない、うん。あ、サラダは食べれる、そのもので。サラダ。サラダどんな形なわけなんだよ。どうすんまで。なんかどうかで買って食べるってことしかないわな。うん、お店屋さんで食べるか、うん買って食べるかしかないかな。今気づいたけど、パジャマ持ってきた。何を持ってきて。パジャマ忘れたわ。マジで。パジャマ積んでないわ。うんということで、はい。すいませんでした。はい。はい。パジャマは、今言われて気づいたわ。やばいな。ちょうどこの駐車場の前にレストランあるから、ちょっとここで食べるか入ってみよう。シェフのおまかせサラダ来ましたよ。はい。はい。そんなに入れんだ。え？まだあるか。サラダまだめっちゃあるよ。うん結構あるね。うん本日のクリームパスタ、ゴルゴンゾーラのクリームソース、取り分けのお皿もいただいたので、ちょっと分けてシェアして食べよう。はい。ありがとう。自家製パンチェッタとカブのトマトパスタか。これがパンチェッタかな。多分。カブカブが入ってるよ。カブ？うん。あ、ちょっと辛いかな。鷹の爪が見えちゃったけど、ちょ本当だね。っとだけ入れるからうちょっと味見てみて。うんで、食べれるようだったら継ぐけど、いけんかったら父さん全部食べるけん。食べたね。これ中にちょんと乗ってるからそんなに量ないように見えて、皿が大きいだけなんだよね。ごちそうさまです。お腹いっぱい。はい。駐車場の近くでご飯食べれてよかったね。ん。うん。ポタ電忘れてすいませんでした。一応食べれたんでよかったということで。はい。うん。で、今晩道の駅で泊まる予定だったんだけど、うん。パジャマ忘れたから帰ってもいいかな。パジャマ忘れたもん。あれら。入れてなかった。あれら。うん、まあ寝れんことはないけど、うん。帰ろうね。うん。はい。じゃあ今回は以上になります。冷蔵庫のねうん。テストしようと思って、うん。一応冷蔵庫は使えるしうん。座席の下にも入れれるけど、うん。問題点としては、うん。今USB と一緒のシガーソケットに挿してるんだけど、うん。ちょっと上の方にあるから、うんあ。れ引っかかるね。あちょっとテーブルの横を通過するときに引っかかっちゃうんで、あ。うん。ちょっと下の方邪魔にならないところにシガーソケットが欲しい。ねあと、6連スイッチって、ちょっと触れただけでう、ん。スイッチオンオフなのはいいんだけど、うん。間違って触ってしまうと、ん冷蔵庫切れちゃうから、あじゃ。うん。だから、6連スイッチとは別に、うん。メインスイッチのオンの時には、うん。常にオンになるうん。シガーソケットの方がいいかなって、ちょっと思いました。そうだね。はい。うん。まあ、ゆくゆくはちょっと出し入れがめんどくさいんでう、ん。レール式でちょっと引き出せるようにするか、うん。または座席をパカッとこう開けてうん。出し入れできるようになればうん。もっといいかなとは思います。うん。はい。冷蔵庫についてはもうちょっと DIY はい。したいと思いますが、はい。キャンピカレンタル福山でインディ借りていただいたお客様には、冷蔵庫つけて貸し出ししようかと思いますので、よろしくお願いしまよろしす。くお願いします。今回は車中しませんでしたけど、以上になります。いつもいいねとコメントありがとうございます。ありがとうございます。これからも頑張って動画配信していきますので、チャンネル登録お願いします。お願いします。最後までご視聴いただきありありがとうごがとうござざいましいました。た。いやー、パジャマ忘れてるとは思わんかったわ。最悪。